地上に出ると、ああね、核によって荒廃してしまったわけですね。だいぶ綺麗ですね、やっぱりフォールアウト3と比べるとだいぶリアル。これで確か、ああもうめちゃめちゃに錆びれてる。コズワス、コズワスは、ね、ずっとここでいたわけですね。ショーンは誘拐された。でも必ず見つけ出すつもり。あの子を取り戻す。思ったよりひどいですね。なるほど。どうやら空腹誘発性パラノイアを患ってらっしゃる。200年間きちんと食べないとそうなるんです。もう210年ぐらいコールドスリープされてて、コズハスはその間ずっと掃除しようと頑張ってたということですね。でちょっと行かれちゃったのかもしれないというね。ちょっとちょっと集中して、コズハス。あいにく何も知らないです、奥様。ずっとここにいたわけ。
てました。旦那様がプレゼントなさるつもりだったのでしょう。サプライズで、それなのに、あんなことになって。ありがとうございます。どういたしまして。さあ、気を取り直して、神社を一緒に探しましょう。旦那様と小坊ちゃんが、ひょっこり現れるかもしれません。危険なものを見なかった。大丈夫です、奥様。近所のうるさい犬と蚊です。調査しましょうか。わかった。案内して。仕えられて光栄です、奥様。いやなんかあの選択肢でね色がついてるのはああおおブロードフライこいつをコズワスか倒しておい今度こそそうなんかめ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 っちゃ倒してるおお問題です。ハエってこのね、でかい化け物。ヘアピンね。うん。これは一緒ですね、前と。よし。これ調べた方がいいのかな。道具とかもありそうだからね。コズワーズはどこだ。こっちか。こっちか。あそこだ。奥様、ご家族はここにもいません。本当にいない。撃たれてるんだね。手伝ってくれてありがとう、コズワス。頑張ってください、奥様。ショウボちゃんはきっと見つかります。きっと。森の銃を守ります。コンコードという町に行けというね。あ、コズワスまた倒してる。まあ、なんかいろいろ道具もありそうなんだけどな。調べてもいいけどね。あ、ヘアピンもある。ほうほうほう、おもちゃの車か。どっかね、裏になんかね、秘密の地下室みたいなのがあったんですよね。確か。あ、そう、ワークショップっていうので、街を作ったりもできると。こういうの解体してね。こう素材を手に入れて、これがねまた長いんですよ。やりだすとね、街づくりゲーみたいなこともできるという。なんかね、こういうのでね、アイテムが手に入ったりもするんですよね。なんか中に、棚の中に入ってるやつは確かね、勝手に、あそこの道具箱の中に入る。あ、中身は作業台に移動されました。これですね。これで勝手に、ちょっとこの辺を探って、アイテムを探しますか。
そういえばこれか、素手の攻撃とクリティカルのダメージが 5% 増減する。そう、こういう本もあるんでね。で、ここかな、あ、これだ。ね、これで損上げたいやつをね、どれだろうな、ラック上げとくかラックも限界まで上げとこう。んー、あ、ここかな、ここ、あ、分かった、これ金庫、金庫ね、これまま確かね解体すると中に、そう、中身が全部入るんですね。このパソコンはやばいかな、なんか使えるのかな、あ、これか、これだ、地下保管庫。うん、ここになんかね、いろいろあったはず。綺麗なんです。開けられない、金の延べ。金の延べがある。お金になるものがあるね。あ、ね、寝れもする。金庫はこれ開けれるようになったらもう一回こう来たいですね。よし、武器をね改造できるんですよ、このフォールアウト4では。そう、これをね、こう、そうそうそう、こう今作ったじゃないですか、いろいろこう解体したこのネジとかオイルとかギアとかで、攻撃力上げたりできるわけですね。武器をこう改造していこうと。接着剤がない、こんなもんか。パイプ、あ、粘着剤っていうのが何を改造するにもいるのね。うん、わかりました。じゃあ行きますか。どうやって行けるんだっけ。コンコードを調査する。コンコード、ここに行けばいいのね。これだ、あっちか。四個、はいはい。あ、犬に挨拶する。あら、こんなところで人が。お、最高。かわいいね、ワンちゃん。一緒に行きましょう。お、ね、これでじゃあ犬と仲間になるわけね。ここが、ここもあると。いいね、お、使えるよと。ここまで拠点になるわけですね。素晴らしい。違う違う違う、キャンセル。いいね、ワンちゃんかわいいね。ワンちゃんかわいいね。シシシ、一緒にね。
次落としてる。ないない。あ、敵か。ほらが。はい。え？いたいた。モールラット。はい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 。すげえ連射してないこれ。ベッドとかを作って寝れることができるはずなので。作ろうかな。なんだっけあれ、家具か。うん、できるできる。よいしょ。よいしょ。これで回復できるはず。よいしょ。種ワンちゃん。あっち行けばいいのか。目指そう。ワンちゃんもいるしね。ここを調べる。これでね、いろんなスキルを上げていくわけです。でね、ラックのスキルが面白いんですよね。バッツモルというと 15% の確率でアクションポイントを回復する。クリティカルヒットを貯めてここぞという時にバッツモードで受ける。クリティカルヒットのダメージが 1.5 倍、得られる経験値がランダムに3倍になる。知性って低いんでしたっけ？インテリジェンスだっけし、ね、これ知性か。知性1しかねえか。じゃあこれいいんじゃない？知性が低いほど3倍になる確率が高い。これにしときますか。あとバッツも謎の人物がね、うん、これでしょう。これを最初に本に貼っておくとね、経験値が無駄に手に入りやすくなる。あっちかな、あっちに行けと。暗いね。なんか倒れてる。あ、敵かあいつら。なんかマシンガンみたいになってる。使わないに入る。